チームで一番くしゃみでかいのはハルアかニコラスかっていうニコラス君びっくりするもの。ハルアも走ってないよ。ハルアは無駄にでかいからね。無駄にでかいじゃなくて、急にくしゃみするときにこのぐらいで喋ってるじゃん。そしたらくしゃみのときでも静かにもできるんだよね。でもガーン一回やったらもう一発で終わる。確かにガーンとやらないとなんかずっと続けるから。じゃあ思いっきりやるにはやっぱ最初のあーは重要なんです。あーで 100% グワーって充電シャンってそう、あれは準備です。皆さんわかりますよね。